んにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はホーポエを取り上げたいと思います。この作品はカバイ・カポーカル・ニフイトさんが作ったもので、ハワイの神話がベースになっているものなんですが、ペレヒイアカ、これはエマーソンがまとめたものですけれども、ペレとヒイアカにまつわる物語の、一番のクライマックスのところを、取り上げて、命令にしたのがホーポエです。どういう物語なのかというと、ペレがですね、夢の中でハワイ島からカウアイ島に旅をするんですね。そしてカウアイ島でロヒアウっていう男性に出会って恋に落ちる。で、なんですが、ペレはハワイ島に帰らなければならない。で、帰る時にそのロヒアウにですね、必ず迎えをよこすからと、必ず迎えに来るからと、言い残して帰るんです。で、ハワイ島に、帰ってきたペレ、目覚めたペレがですね、妹ヒイアカにロヒアウをカウアイ島に迎えに行きなさいと、命令するんですね。で、それに従ってヒイアカはカウアイ島にそのロヒアウを迎えに行くんですけれども、なかなかヒイアカがロヒアウを連れて帰ってこないなと、早く帰ってこないかなと思ってる間にですね、ペレが誤解をするというか、ロヒアウとヒイアカがいい仲になってるんではないかと、それで怒り狂ってですね、流れ出すんですね、溶岩が。で、その溶岩流に巻き込まれて亡くなるのがホーポエと、そういう場面が描かれているのがホーポエです。で、メレの前半部分では溶岩流に巻き込まれそうになってハワイの海の方に逃げていく、逃げ惑うホーポエが描かれていて、で結局ホーポエが大事にしていたレフアの森も、そして彼女自身も焼かれて亡くなってしまう、そんな悲劇が描かれているのがメレの前半部分なんですが、最後のところ、後半部分のハワイ語を見てみたいと思います。ヴェラキーラウェアヴェラプナ、ヴェラっていうのは暑いっていう意味ですけれど、キーラウェアもプナも暑いと。で、ヴェライケアヒアペレ、またベラが出てくるんですが、ここではその暑い理由がこのいいかで語られています。このアペレっていうのは、このアは何々のとか訳されることも多いんですが、能動的な意味合いがあるので、ペレのではなくてペレがと訳した方がいいです。で、ペレが燃やした炎、イケアヒアペレでもって暑いと、ここのところこんな風に訳してみました。暑い、何もかも暑い。キーラウェアもプナの大地もペレの炎に覆い尽くされてしまった。で、この続きを見てみたいと思います。マーラマカレフはマーラマケカナカ、マーラマケカウヌモエイポ、これマーラマが続くんですが、誰が誰に対して言ってるのかっていうのがちょっと微妙に違うので、そのあたりを含めて訳してみました。レフアの森やホーポエには手を触れないとあなたは言ったはず。その言葉を信じたからこそ私はこうしてあなたの恋人を連れ帰ったではないか。ホーポエのメレにはですね、言葉としてはペレとホーポエしか出てこないんですけれども、名前はここのところはヒイアカがペレに対して訴えかけているところですね。どういうことかというと、ヒイアカはカウアイ島に旅立つにあたってペレにこれだけは約束してほしいとお願いしてるんですね。自分の、親友、自分にフラを教えてくれたホーポエとですね、ホーポエが大事にしているレフアの森を守ってほしいと、溶岩で焼くようなことは決してしてくれるなと。それがここのマーラマカレフはマーラマケカナカのとこですね。
このケカナカをホーポエと訳してみました。そしてだからこそこのそう守ってくださいと守ってくれるとあなたは約束してくれた、その約束を信じたからこそマーラマケカウヌモエイポ、あなたの恋人を私はマーラマして守ってカウアイ島からハワイ島まで連れ帰ったではないかと。ここは自分の約束を守ってくれなかったペレに対してヒーヤカが訴えかけているところですね。でホーポエには前半部分溶岩から逃げようとして荒れ狂う溶岩に追いかけられて逃げ惑うホポエが描かれてたりとか、そしてハウハウウェイと泣いているホポエの姿が描かれたりとか、フラでパフォーマンスされることもあるホポエなんですけれども、一体どんな風にこのメレの世界を表現したらいいのか、とっても難しい作品だと思うんですけれども、そのあたりはこのメレの世界観をわからないと難しいところかなと思ったりします。燃える大地に住んでいるハワイの人たちならではの、世界観というか考え方があってこその、メレだと思うんですが、そのあたりをズーム講座ではじっくりこのメレのハワイ語を味わいながら考えてみたいなと思っています。よかったらそちらの方も受けていただけたら嬉しいです。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。